1日目、2日目はあの天気の方もだいぶ良くて、あの徐々に良くなってたんですけど、まあ、最終日はかなり木枯らしが吹く中での競争だったんで、かなりハードでした。そうですね、あの、まあ、全員というか決勝に乗ったメンバーはやっぱりもう自分とほぼ変わらないというか、あの戦術に関しても上のメンバーももちろん多いので、あの足だけで勝負ってなるとちょっと厳しいかなって思ってたんで、まああのまあ、特にといったらあれですけど、まあ、久米選手あたりは最近伸びが出てきてますし、まあ、あの最終日調整してくるだろうなと思ってました。大体月1本の開催で、あの次はようやく地元慶応学なので頑張りたいと思ってますし、まあ、走る回数が少ないので一本一本あのしっかり力を入れて頑張りたいと思いますので応援お願いします。はい、名古屋競輪応援ありがとうございました。まず慶応学になるので、あのしっかり調整してまた優勝を狙って頑張れるようにしたいので応援よろしくお願いします。ありがとうございます。前回よりも、まあ、良かったと思います。次走は中3日で武雄ミッドナイトを走ります。まだ優勝を目指して頑張りますので応援お願いします。はい、全国の競輪ファンの皆様、 YouTube あきらチャンネルよろしくどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。まあ、正直あのあまり良くはなかったんですけど、本当2日目終わってあの自転車あのすごいダウンしてあのしっかり整えたんで、決勝はしっかり走れました。やっぱり寺崎さんが、まあ、今回シリーズリーダーでしたし、本当あのすごい強いのですごいあの勉強になりました。まあ、優勝できたのであの次からもしっかり決勝を持ってあの着に絡めるようにしっかり練習していきます。いつも応援ありがとうございます。今後も頑張って走るので応援よろしくお願いします。